こんにちは、ルミです。今日は2022年の7月4日、お昼の14時半ぐらいです。今日はコメントにお答えしていきます。前立腺マッサージを始めて1年半ぐらい経つのですが、まだドライオーガズムにはなりません。このようにドライオーガズムになるのに年単位かかる人はいますか、という、質問だったのですが、答えはかかる人いますです。まあ、私は、お仕事で前立腺マッサージをするので、なんていうかね、会いに来てくださる方ってそんなしょっちゅう来れるものじゃないじゃないですか。まあ多くて月1って感じですかね。まあ月1回来たらよく来てくれてるなって思います。で、まあ大体の方は、まあ、月1回、あるいは2、3ヶ月に1回、中には半年に1回とか年に1回っていう方もいますね。で、まあこうイメージ的に定期的に来てくれてるなみたいな、毎月だったり 2、3ヶ月に1回来てくれてるなっていう方で、まあ、前立腺マッサージを続けてってドライオーガズムなったっぽいねっていう人の平均の年数は3年です。3年。うん、多分そのくらい。ドライになりたいんよねみたいな感じで来てもらってて、てで、なんか、あ、気がついたらなんかこれドライなんじゃないみたいなのはやっぱり年単位かかります。まあ、その方たちがプライベートでどれだけ自分のお尻を開発してるかがわからないので、まあ会いに来てくれた時だけやってるっていう感じだったら、まあ年単位かなと思います。で、私がよくその初めて来た方で初めて前立腺マッサージをトライしてドライオーガズムになるっていう人はやっぱり何パーセントかいらっしゃいます。でもそういう方っていうのはもう体の感度がですね、仕上がってる方が多いですね。例えば乳首いじりながらオナニーしてたりとかなんかちょっとなんていうんですかね、特殊な性癖でもうチンコシコシコするだけのオナニーじゃないオナニーをしてる人ですね。なんかそういう人っていうのはドライになりやすい初回で傾向があります。もう体はドライになれる状態になってて、ただ単にそのお尻やったことがきっかけでドライになったっていう感じの人もいますし、私が一つ推しているのは丹田ですね。おへそのこう指3本の下、下丹田っていうとこがあるんですけど、そこら辺が鍛えてある人、空手とか柔道とか剣道とか、なんかそういった、まあ、弓道とかもかな、なんとか道みたいなやってる人はその丹田に意識してなんかやることが多いので、そのあたりに意識を向けるのが得意な方はドライオーガズムになりやすいですね。うん、かといってこう何年も通っててドライにならないっていう人もいますし、1週間2週間の早いサイクルで2、3ヶ月通って結局ドライにならなかったっていう方もいます。まあそのなんでドライにならないのかっていうのは、まあいろいろ理由はあるとは思うんですが、結構メンタル面キーかなと今は思ってます。あとでまたなんかその前立腺のなんていうんですかね、
まとめたやつまた動画撮ろうと思ってます。うん。でまあ年単位かかって当然かなと思います。まあその方がどういうペースで月に何回なのか、毎日なのか、週1なのか、前立腺マッサージをしてるのか、その自分で一人でやってるのか、そのお店に行ってるのか、パートナーがいるのかわからないんですが、うん、パートナーとかお店の女の子とするときはできるだけそのリラックスできる相手とか、気を許してる相手としてくださいね。うん、まあさ、お店の子って結構入れ替わり激しいので、ずっと同じ人にやってもらうっていうのは不可能かもしれないんですけど、うん、そのなんていうのかな、別に緊張しない相手をね選んでいただけるといいかなと思います。でお一人でする場合ですね、私が以前聞いたその一人でドライになれるようになった方っていうのは、自分でエネマグラを入れて、の状態を多分毎日ぐらいされたのかな。それで3ヶ月かかったって言ってましたね。別にそのエネマグラを入れて動かしたりとかもなく、放置のまま、まあじっと15分30分いるみたいな感じで、なんて言うんですかね、それを3ヶ月うん、とにかく中への刺激の回数っていうのは結構重ねてる方がいいんですが、強すぎる刺激を回数重ねてるとドライにはなりにくいですね。多分なんか違う方向での快感はそのうち得られるとは思うんですけど、ドライオーガズムはどっちかというとリラックスした状態での快感になるので、激しい系は多分ちょっと射精に似た感じかなって思ってます。年単位かかりますし、年単位かけても行かない人もいます。というお答えでよろしいかな。まあそのどういった感じで前立腺マッサージしているのか、また教えてもらえるとまた違う答えをお伝えすることができるかもしれません。で、コメントいただけると動画のネタになるので、ぜひぜひコメント、質問系のやついただけると助かります。今日はこんな感じ、ルミでした。